どうも、こんにちは。はい、今回ですけども、今週ですね、10月の12日ですね、土曜日、シュプリームウィーク7ですね、早速リークの方が出てますので、そちらの方を紹介したいなと思います。今回はですね、コラボに関しては、まあ、なかなかリークがちょっと上がってこなくてですね、何かなと思ったらですね、まあ、いつもの定番のバンズですね。はい。で、今上がってるのが3色展開ですね、でやってまして、で、パッと見た感じはですね、あんまりなんか、コラボ感がなんか感じられないような印象ですかね。まあ、ただ普通のバンズの靴にファックザワールドっていう文字が書いてある、刺繍してあるだけのような感じのものになるんで、なんかどうかなっていうちょっと微妙な感じですかね。まあ、多分そこまであんま人気なそうな感じはするんですけれども、まああとはプラスで定番商品の方が一部上がってるんで、そちらの方もですね一緒に紹介したいなと思います。はい、ではですね早速見ていきましょう。はい、ではですね、順番に見ていきましょう。まずですね、こちらので、今これ画面に出てるのが、今回コラボのバンズですね。はい、で、これがまあ黒とネイビーと白ですかね、の3色になります。まあこれパッと見た感じですね、普通のバンズの靴にですね、このファックザワールドっていうなんか文字が入ってるだけのようにしか見えないですね、ちょっと自分的には。はい。なんであんまりちょっとなんかプレミアム感がないというか、そんな感じの靴ですね。はい。では早速ですね、まずこれ白が こんな感じですね。まあ普通のチェッカー柄に文字が入ってるだけですね。まああんまりちょっと自分的にはこれはいいかなって感じですかね。で、あとは黒とネイビーですかね。まあネイビーの方はどっちかというとまあ映えるような感じの色ですね。まあでも多分無難にまあ黒がまあ無難かなと思って、まあオンラインとかでもしやるんだったらまあ黒を狙おうかなとは思いますね。はい。では続いてがシャツですね。まあちょっとこれもド派手なシャツですね。まあこれもちょっとパスかなって感じですかね。はい。で、まあ見るとこんな感じですかね。なんか、すごいなんか絞ったような、絞りみたいな感じの、なんか、微妙な感じのカラーですね。はい。で、次がロンTですね。まあこれも別に特にパッとしない感じですかね。まあ表面がこんな感じでシュプリームって書いてあるだけですかね。はい。で、続いてが、あ、これはまあ最初この FW のなんかリーク画像によく出てた、クールネックですね。まあ多分これ黒が一番人気かなって感じですかね、パッと見は。シュプリームカラーで。まあただそこまでなんかめっちゃ欲しいなっていうようなデザインではないかなって感じはしますね。はい。で、続いてが、ポロシャツですね。まあポロシャツこの結構柄結構可愛いかなと思いますね。はい。まあ自分的にはもし買うんでしたら黒かなって感じですかね。はい。で、次は同じカラーのハットですね。はい。で、あとです。今ちょっとここまでしか出てなくてですね、多分これ以外に多分おそらく、まあ、ビニール類だとか多分そういうのが後からまた追加で出てくるのかなって思いますね。で、あと今このリークに上がってるプラスフォールティー、秋の T シャツって意味ですかね、多分。おそらくこれが多分追加されるのかなって感じはするんですけども、ちょっとまだ今の段階だとですね、ちょっとここまでしかわからない形になりますね。はい。ではですね、こちらで以上となります。はい。ではいかがだったでしょうか。まあ、ちょっと今週もですね、微妙な感じはしますね。はい。なので、ちょっと今のところどうしようかなって感じですね。で、まあ、あとはですね、ちょっと問題なのがですね、今週、多分土曜日、土日あたりで、台風が来るんで、結構なんか、大型っぽいようなものが来るみたいなんで、まあ、どうしようかなって感じですかね。多分並んでる最中めっちゃ雨降ってきたら最悪なんで、で、まあ内容か、まあ今回のリークの内容からしてもですね、まあそこまでめちゃくちゃ欲しいっていうのじゃないんで、まあちょっと天候次第ですかね。ちょっとあんまり雨で微妙な天気だと行きたくないなっていうのもあるんで、はい、ちょっと台風がちょっととりあえず気がかりですね。はい、もろなんか名古屋通って東京の方直撃するような感じな進路今出てるんで、はい、まあやっぱちょっと皆さんはですね、台風来る地域でしたらちょっと、まあぜひともちょっと気をつけていただきたいですね。はい。で、あとですね、先週ウィーク6でビニの方買ったんで一応届いたんで、こちらの方紹介したいなと思います。はい。で、一応ですね、これ届いてみたものを見ると、まあこういうふうになんかなんていうんですか、これ網目っていうんですかね、こういうなんか模様があって、これ初めパッと見いいなと思ったんですけども、実際これ手に取ってみたらかなりなんか分厚い
ニットですね。これ今被ってるのが、まあこれ SS で買ったやつなんですけれども、まあかなり薄いんですけども、これかなり真冬用って感じですかね。はい。で、ここにワンポイントがあるような感じですね。で、ちょっと被ってみましょうか。はい。で、被ってみるとこんな感じですね。まあかなり分厚いですね。ほんとこれ真冬用って感じですね。まあ、ここに一応ワンポイントでシュプリームって書いてあって、で、なんでまあ、まあ悪くはないんですけども、まあただですね、普段自分こっちかこっちの薄い方かぶってるんで、まあ自分的には好み的にはこっちの方がいいかなと思いますね。薄い方はやっぱいいかなと思いますね。使い勝手がいいですね。これだと本当に真冬しかかぶれないんで、まあ、オールシーズン使うとしましたら、まあやっぱこういう薄いタイプの方が自分的にはおすすめかなと思いますね。まあ多分これちょっとやっぱりこの実物見てないんで、そのままパッと見た感じでオンラインで買ってしまったんで、まあいかんかなと思うけど、多分普通これ実物よりは多分買わんかったかなっていう感じがしますね。あまりにもちょっと分厚すぎますね。はい、まああったかいっちゃあったかいですけどね、まあかなり分厚いって感じですかね。はい、ではこちら以上となります。まあなんで天候次第にもなりますし、まああとプラスで今ちょっとこのリーグで紹介したのは一部の商品になるんで、またちょっと日が経てば多分おそらく帽子類だとか、まああとはさっき言ってたなんかまだ確定かわかんないですけど、なんかプラスなんか T シャツかなんかが出るっぽいようなことが出てる、リーグが出てるんで、まあその辺もですね、まあちょっと見たいかなと思います。まあただこれ冬に T シャツかと思ってちょっと意外やなと思ったんですけども。はい。なんでまあ多分、まあ天気が悪くて微妙だったら、まあオンラインで、まあとりあえずバンズの黒い靴でも狙おうかなっていう感じですかね。まあ一部、いつもでもちょっとスニーカー系買えないんで、なかなかオンラインで、まあどうかと思うんですけど、一回それをやってみようかなとは思ってますけどね、今のところは。はい。はい。ではこちらで以上となります。また何かですね、情報などが分かりましたら、随時紹介していきたいなと思いますので、よろしくお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。では、バイバイ。